始まりました。パペモンウェア、大好きクラブのポケモンたちがポケモンに関する楽しい情報をリポートする番組。今回はピカチュウとイーブイが青森ねぶた祭りに遊びにやってきたよ。ピカピカブーイー。青森ねぶた祭りはね、青森市で毎年夏に行われる伝統的なお祭りなんだよ。鮮やかなデザインで迫力のある巨大なねぶたが羽人と一緒に町中を巡り、地元の文化や伝統を体感できるイベントなんだ。ピカブイブイ。今年のねぶた祭りには伝説のポケモンオーガポンがねぶたになって登場するんだ。ピカ。それじゃ早速オーガポンのねぶたを作っている場所に行ってみよう。ピカ。ここがオーガポンのねぶたを作っている場所だよ。ここはね、ねぶた名人と呼ばれる竹並博夫さんが毎年何台も作ってる工房なんだ。去年は最優秀制作者も受賞していて、こんな大きいねぶたも作ってる人なんだよ。ブイブイブイ。そしてこれがオーガポンのねぶたの実物だよ。ブイブイ。そうだよ、これからどんどんオーガポンの形に仕上げてもらうんだ。ピガピガピ。骨組みに紙を貼って電飾もつけて色を塗っていくと、ピガピガブイブイ。わっすごいね。もっとねぶたのこと知りたくなってきちゃったよ。ピガイ。じゃあ早速ねぶたについて調べに行ってみようか。ふいふい。ここはワラッセという施設で一年中ねぶたが見られるし、ねぶたの歴史や作り方もわかるんだ。青森ねぶた祭りの歴史はね、七夕祭りの灯籠流しを変形させたもので、古代の七夕祭りと津軽の習慣や行事が合わさり、竹と紙、ろうそくが普及するにつれて灯籠がねぶたに変形したって言われているらしいよ。ピカ。ねぶたは主体から始まって骨組み、照明、紙貼り、色付けの大きく5つの工程があるんだ。ねぶたの中ってこうなってるんだね。ふい。もうすぐ本番が始まるよ、楽しみだね。ねぶた祭りどうだった？ピカピカピカブイブイブイ。そうだね、また来年も来られるといいね。ピカ。それじゃまた。